はい、皆さん、こんばんは、こんにちは。元公立高校理科教諭のチョボ先生です。チョボットサイエンスのお時間となりました。チョボットサイエンスでは皆さんにちょこっとサイエンスに触れていただいて、科学的思考力を身につけて、理系頭になっていこうということを目的に配信しておりますということで、今日ですね、メジャーリーグでは、素晴らしいね、もうアンタッチャブルな記録が出ましたよね。大谷さんがですね、50-50 をね、達成したということでね、今日なんか3本ホームラン打って10打点で2個盗塁してみたいなね、これなんか狙ってやってんじゃないっていうね。40-40 の時も同日にね達成しましたし、この50本50盗塁も同日に達成するというでね、それま昨日までが40ホームラン48本、盗塁49個だったんですが、早々とね2個盗塁決めて、まあ、50以上達成し、あとねホームラン2本だからね、まあ、残り試合が9試合ですかね、でまあ、達成していくのかなと思ってたんですけど、もう一気にやっちゃって3本もホームラン打っちゃって、もうえらいことになりましたよね。もう日本中のね、ニュース、まあネットニュースもテレビも大谷一色でしたね。本当にね、もう大谷さんのニュースがほんまに多くてね。ずっとね、他もね、鈴木誠也選手とかもね、活躍してるんですけども、菊池雄星ね、投手とかもね、もう霞んでしまうぐらいね、もう大谷一色になったということでね、まあ50本、50盗塁、なんかもう、わからんすね、凄すぎてね。っていう感じなんですけどもね。まあ、ぜひね、この大谷さんがね、現役の間に、ドジャースタジアム行って生で見たいなっていうふうに、まあ、思ってるんですけどもね。ということでね。まあ、引き続きね、まだ続きますし、今日ね、ポストシーズンのね、初めてね、出場することを決定しましたし、まだね、大谷さんの活躍が期待できるかなと、まあ、いったところですね。ということで、今日のお話はですね、皆さん、植物って、もうすごいよと。まあ、大いなる植物の力をですね、お話したいなと思うんですけども、これ何かっていうとですね、植物って、まあ、生物のね、そういった生態系だとか、植物の範囲のところで、単元のところで、生産者というふうに習うわけなんですよ、植物ね。まあ、植物以外もね、藻類とかもまあ、生産者の一部なんだけど、まあ、植物が作り出してくれたこの有機物をですね、その植物を動物が食べて、で、その、植物を食べる動物が肉食動物に食べられてみたいなね、まあ、食物連鎖っていうふうになったと思うんですけど、出発点は植物が作り出した有機物なんですよ。まあ、彼らはですね、太陽の光エネルギーを使って、自分でね、自分の食べ物を作って、で、それ生活してますから、だから、稲とかがうまくね、その例に当てはまるんですけど、一粒からですね、6ヶ月の間に1600粒もの、まあ、稲穂をつけるわけなんですよ。米が一粒が1600粒になるんですよ。これすごいですよ。まあ、10万円がね、1億6000万円になるぐらいのね、それらのね、すごいレベルのことをしてるんですよね。で、これがですね、有機物作ってくれて、それをまあ利用してるわけなんですけども、まあ、肉しか食べないよっていう動物もですね、結局は植物が作り出した有機物をこう食物連鎖によって利用してるから、まあ、全ての生き物の根幹を成しているのは生産者、まあ、植物なんですね。で、まあ、そうなんですけども、このね、すべての動物の食べ物は植物たちがこう賄っているんですけども、一方でね、まあ、人間に、ま、目線を、ま、焦点当てるとですね、世界中で7億人あるいは8億人が食料不足状態であるというふうに、ま、言われてるんですね。ということはですね、まあ、植物がすべての動物、まあ、我々の人間も含めてね、十分に賄われていないことになりますよね。うん。で、このね、植物がすべての食料を賄っているというのはですね、まあ、過大評価ではないのかというね、疑問がね、まあ、浮かんでくると思うんですけども、まあ、これをね、ちょっとね、深掘りしていきたいなというふうに思うんですけども、まあ、世界の多くの人々が主食として食べているのはですね、稲、小麦、トウモロコシ。まあ、これらはですね、世界の三大穀物というふうに言われているんですね。稲はアジアを中心に栽培され、その地域の主食となっておりますよね。まあ、我々もそうですよね。で、小麦はヨーロッパを中心に栽培されて、パンの原料となって、
多くの人々に食べられていると。で、トウモロコシはですね、アメリカを中心に栽培され、その地域の多くの人々に好まれているということで、まあ、世界三大穀物ね、まあ、それぞれの地域で栽培されて、それぞれの地域のその、主食になっておりますよね。で、これら三つの穀物の生産量の合計は、毎年、まあ、そんなに大きくは変動しないんですね。まあ、2019年のデータになるんですが、トウモロコシの生産量は約11億5千万トン。稲は約7億6千万トン。小麦は約7億7千万トンなんですね。まあ、都市によって、まあ、多少のね、まあ、変動はあるんですけども、世界中で約26億8千万トンの穀物が、まあ、生産されているということになるんです。その世界三大穀物でね、稲と、トウモロコシと小麦で。で、世界中の人々がですね、この世界三大穀物の生産量を平等に分けると、一人当たり何キログラムずつになると思いますかね、皆さんね。で、世界の人口ですね、まあ、80億に迫る風になっております。で、まあ、世界、まあ、の人々が80億と、まあ、仮定するとですね、この生産量を、この人口で割ればですね、一人に割り当てられる量は、一人約330キログラムになるんですね。で、一人の人間が1年間にじゃあどれくらいの穀物を食べていれば、まあ、生きていけるのかということなんですけども、まあ、昔ね、日本にはですね、一穀、まあ、石と書いてね、一穀という単位があったんですね。これがですね、1年間にどれくらいの穀物を食べていれば生きていけるかという目安になるもので、一穀は約150キログラムなんですね。とするとですね、一人約330キログラムもあれば、今の現在の、世界三大穀物の生産量であれば、いや、余裕でいけるやん、みたいなね。一穀150キログラムだから、で、今の生産量を世界80億と仮定した場合、約330キログラムなので、全然余裕ですやんと。ね。2倍近くあるやんということだから、じゃあ、7億とか8億人もね、まあ、その飢餓にね、植えているとか、食料不足が、まあ、起こるはずはないっすよね。じゃあ、なんで世界中で7億、8億人もね、食料不足で、の状態になるかというとですね、まあ、その原因はですね、多くの人々がお肉を食べるからなんですね。で、まあ、お米や小麦、トウモロコシを 1kg 食べるのと、お肉を 1kg 食べるのとはですね、同じ 1kg でも意味が大きく異なるんですね。で、1kg のお肉を得るために、何 kg の飼料穀物が必要かを示す数字は、まあ、飼料効率というふうに言われてるんですね。まあ、以前ね、そういったね、配信したと思うんですが、まあ、これはですね、飼育する技術によって異なるんですけども、一般的にはね、鶏肉は2から3 kg。豚肉は4から5キログラム、牛肉は7から8キログラムですね、穀物が必要なんですね、1キロ作るためにね。で、お肉の値段を決める要素はいろいろあるんですけども、まあ単純にね、もう飼育するために必要な飼料代が大きく影響するので、飼料効率に準じて、トウモロコシなどの穀物が多く必要な動物のお肉ほど高くなるということなんですね。そのためですね、お肉の価格は、鶏肉、豚肉、牛肉の順に高くなっちゃうんですよ。まあ、牛肉はね、それを育てるのに多くの飼料が必要だから、それだけね、高くなってしまうということなんですよ。で、植物たちは世界のすべての人々を養えるだけの十分な食料を作っているんだけども、7億から8億人の食料不足の状態が起こるということはですね、その消費の仕方に問題があるということなんですね。で、先進国で多くの牛肉を食べる、人がですね、まあ多いですから、こういった、そのね、お肉を作るために飼料が必要でね、もうどんどん飼料を作れ作れということで、そっちにばっか消費しているからですね、開発途上国とかですね、発展途上国の、まあ、貧しい国の人々にですね、穀物が行き渡らないということなんですよ。そうするとですね、7億から8億人もの数の人がですね、食料不足に、の危機に瀕していると、まあ、いうことなんですね。うん。なので、まあ、植物たちの力の過大評価を疑問に思う前に、そんなにね、植物そんなに作られへんし、三大穀物そんな作ってないって思うかもしれませんけども、十分作ってるんだけども、その消費の仕方に問題があるし、まあ、我々の生き方がですね、ちょっと見直すべきなのかなということなんですよね。まあお肉確かに美味しいし、まあ肉食べたからこそ脳も肥大化したしね。その我々ホモサピエンスと発展つながったんだけども、やはりこの植物のそのね、利用の仕方であったりとか、まあ、消費の仕方がですね、
あまりうまくいってないんじゃないか。だから、こういったね、飢餓が未だに存在してるっていうことですよね。まあ、SDGs をいろいろ言っておりますけども、まあ、やっぱりこの金持ちがより金持ちになる世界になってますから、まあ、そこをちょっと見直す必要があるし、まあね、ちょっとまあ、ビーガンとか、ビーガンあんまり私はちょっと否定的ですけども、まあ、代替肉とかあるけども、まあ、それを作る前に、まあ、うまく分配するシステムをちゃんと作ろうね、みたいなね。まあ、本当にね、超資本主義になっちゃってるから、超金持ち有利社会になってますから、じゃなくて、こう、うまくね、こう分配するシステムそのものをやっぱり構築しないといけないし、あまりにもこう、富が集まるようになってるから、それがね、こう食料問題にも関わってるから、ちょっと難しい問題なんですが、植物の大いなる力があって、植物はね、我々80億人いてもですね、賄えるぐらいのものは作ってるし、いうことですね。まあ、植物はやっぱすごいなと。うん。まあ、この生態系の根幹を成す生き物って、やっぱりすごいよねっていうことはですね、分かっていただければ、まあ、ちょっとね、まあ、見る目は変わってくるかなというふうに思います。ということで、今日はこの辺にしたいと思います。それでは皆さんもさよなら。バイバイ。